オーライト様より製品を提供いただき動画を作成しています。1本目は i5T プラス、単3電池2本で駆動するライトです。最近はライトもバッテリー式が主流かと思いますが、この i5T プラスは入手のしやすい単3電池で動く電源ロストの心配が薄いアイテム。以前からラインナップのある i5T-EOS のお兄さんって感じの製品です。電池を1本から2本とすることで光量は上げつつランタイムも増えています。全長は 145mm、直径 18mm の重量が 80g。オーライトさんらしく仕上がりは綺麗です。持ち手に施されたペブルエッチングという滑り止めが特徴的。オーライトのバトン3と比較をして少し優しい手触りで、それでいて十分なグリップ感を感じます。このペブルエッチング、見た目は賛否分かれるところに思いますが、よく指には止まってくれます。太さも絶妙。単4を3本使うものと比べてはっきりと細いですし、リチウムイオン充電池18650を使うタイプよりも軽で 3mm から 4mm ほどなのですが、わずかに細いボディがすごく持ちやすいです。スタイリッシュなサイズ、デザインでとても手なじみの良いアイテムですね。インターフェースはお尻部分にボタンが1つのみというシンプルなものです。インジケーターの類も何もなし。ボタンの部分はバッテリーの蓋も兼ねています。電池は単3型であれば大体どれでも使えます。ニッケル水素充電池も OK。防水等級の高いライトでは使用を許可しないものが多い印象があり、OK にしてるのは珍しいっすよね。最近はそんなことないのかな。i5T プラスは IPX8 等級の防水性能。圧の逃げ場がしっかり確保されているのか、ニッケル水素、リチウムイオンどちらの充電池も使用可能となっています。電圧だけ 1.5V を超えないようにとのことでした。点灯モードはハイとローの2種類。操作は独特で、ものすごくはしょった説明しますと、シングルクリックでローモード、ダブルクリックでハイモードとなります。半押しの概念が入りますので、実際は少し違うのですが、イメージとしてはそんな操作方法です。点灯モードのメモリ機能はありません。明るさを比べてみるとこんな具合です。輪郭がぼやっとしているのと、スポットというほど光は集まってもいないので、同じオーライトのバトン3と比較をすると柔らかい印象を受けます。色味は白っぽいですね。バトン3と色温度のスペックは同じくらいなのですが、i5T プラスは比べると白くなっています。ただ、他社品と比べるとやはり黄色を感じます。条件によっては温かみのない色に見えてしまうので、色味の確認には個人的には好きじゃないです。あまり向かないと感じています。色の見え方は個人差あるでしょう。欧州では暖色を好む傾向にあるみたい。この i5T プラスは色温度3種類から選べます。選択肢が多いというのはいいことですね。さて使ってみて。最初にもお伝えしましたが、とても持ちやすいというのが一番の感想です。鉛筆みたいに持ったり、タクティカルっぽく逆手に持っても相当にしっくりときます。細さと長さがいい感じ。バトン3やペルンミニと比べてはっきり持ちやすいと感じています。モードはハイで運用しています。ローですとちょっと暗いです。ただソースは炭酸なので、ハイでも電池残量を気にせず使えます。蛍光灯の下、2、3時間程度の作業で意識して多めに使ってだいたい2、3回で電池を変えている感じ。電池が減ってきますと光量も落ちてくるので、暗いなと思ったら電池を変えるようにしています。出先で車の状態を確認したり、夜道のお供に使ったり、オーソドックスに使いやすいライトという印象となっています。ただ、車、オートバイを整備するときは、今まで使ってきたバトン3やペルンミニを選んでいます。据え置いて使えないのが不便ですね。マグネットはないですし、この大きさですからバランスをとって置いて使うというのも難しい。両手を開けた状態にするには首に挟んだりと工夫が必要になります。
i5T プラス、がっつりメンテする際のお供にはベストではないと感じました。オーライトの i5T プラス、持ちやすさ、単3使える手軽さがこのライトの特徴。EDC 的なライトっすね。工具片手で済む作業やちょっとした調整、確認にはとても使いやすいと感じています。機会がございましたらお試しになられてみてください。2つ目、ヘッドライトアレイ S2。オーライトさんのラインナップの中ではハイエンドなヘッドライトです。多機能で攻めてる感じのライトっすね。スポット、拡散2種類のライトに赤色のライトが1つ。それらを手のジェスチャーで操作するハンドウェーブコントロール機能というものが搭載されております。本体にはスイッチが1つ。前面にはライトとセンサーがギュッと集約されて並びます。質感は高いですね。いつものオーライトさんの仕上がりという感じ。よくできてんなと感じます。こちらはバッテリー。本体とは有線でつながります。容量は 2600mAh。充電はタイプ C。後方には赤色の LED が仕込まれていまして、バッテリーのインジケーター兼後続に位置を知らせるためのライトとなっています。それらをまとめるゴムバンドは一般的なものっすね。バンド幅は 25mm。他社品のシリコンバンドと交換することも可能です。点灯モードは3プラス1種類。モードはボタンをダブルクリックで選択していきます。SOS モードのみトリプルクリックで起動。赤色のライトと SOS モードをちゃんと使ったことはないですね。赤は何に使うのかなと思って調べたところ、白に比べて目がくらみにくいというのがあるみたい。そのため人が多く集まるところで使っても他者に迷惑をかけにくいというのがメリットだそう。SOS モードはその名の通りの使い道ですね。光量の調整はボタンの長押しまたはハンドウェーブコントロールで行います。ボタン操作はちょっとやりにくいですね。ハンドウェーブコントロールを押してるというのを感じます。その肝入り機能、ハンドウェーブコントロールはライト前にかざした手のジェスチャーでモードや光量を操作する機能。左右に振るとスポット光のオンとオフ、上下に振ると光量を調整できます。さて、使ってみて、まず装着感。本体、バッテリーで重さが分散されるためかずれやすいとは感じません。つけていて、ライトからの熱が熱いということもないです。最大出力で使っていますと、本体はそこそこ熱を持ちますが、頭までその熱は伝わってきません。じんわり雰囲気が暖かいかなくらい。装着することに関しては不満は何もないですね。車の整備作業に使ってみて、やはり両手が空くというのは便利です。頭を動かせば見たい箇所を照らすことができますし、据え置きのライトに比べて手の影になりにくいとも感じていまして、使いやすいと感じる場面は多いです。見た目の得意さ、近所の子供たちに探検家がいると茶化される以外はヘッドライトにデメリットを感じておりません。ただ、このアレイ S2 に関しては荒削りな部分を感じていまして、売りであるハンドウェーブコントロールが私としてはちょっといまいち。センサー前を何かが横切ると、それが無機物であっても反応してしまうので、望まず明るくなったり、モードが変わったりすることがあります。逆に前髪が邪魔をしてジェスチャーを全く受け付けなくなることも。望んだ動作をしてくれないことがあります。ではとボタンで操作しようとすると、その手の動きにセンサーが反応したりと、光量変わるくらいなので大きな問題ではないのですが、たまにストレスを感じます。このハンドウェーブコントロールに関するセンサー、オンオフできる機能が欲しかったっすね。それからバッテリーの交換はできません。外で電池が切れてもすぐの復帰というのはできないです。拡散、スポットを併用してミドルモードでスペック上は5時間持ちますし、また充電しながらの点灯もできますが、頭周りに電源コード増えますから、いまいちそれも現実的ではなく、ご留意をいただきたいポイントとなっています。
さて、このライト、オートバイのヘルメットにつけたら良さそうと試してみました。ゴムバンドのサイズがきついのと、もう少し光を下向きに調整したいところですが、使えないことはないです。その状態で使ってみたところ、うざいほど眩しいと言われました。自分が向いた方向を照らしますから、周りに人がいる場合の運用というのは難しいです。公道での使用はおそらく良くないです。警視庁の相談センターに問い合わせたところ、都道府県の条例によるので法的な可否ははっきりと回答できないが、対向車を惑わせる可能性があるので市街地での使用は進めないとのことでした。場所は選び、安全にご利用いただきたいと思います。本格的なヘッドライト、アレイ S2。機械のメンテナンスに用いる場合は、ハンドウェーブコントロールの誤操作問題から現状おすすめはしません。スポーツに使うにも、額の前に手を持ってくる場面って結構多いと思いますから、このセンサーの操作方法についてはぜひ改善されることを期待しています。さて、オーライト様では今日からセールを開催しております。今回は新製品の iMini が無料プレゼント。ボタン電池を使用した10ルーメン、マグネットのついた小さなライトです。オーライト様のセールは短いことが多いので、気になる方は早めに確認されてみてください。ご視聴ありがとうございました。当チャンネルではこんな感じに道具の紹介をしております。お時間許しましたら他の動画も覗いていってみてください。皆様には再びお会いできることを願っております。それでは次回まで。See ya!